花火のご協力ありがとうございました。今から花火のお礼動画を流します。ではご覧ください。
ご協力ありがとうございました。ありがとうございました。先日の花火ではご協力ありがとうございました。皆さんのご協力のおかげで素敵な花火を上げることができました。これからも地域に元気と笑顔があふれるよう、私たち高校生らしく精一杯活動していきます。えいえいおー。